ホッシーです。おはようございます。昨日、茨城県笠間というところでね、お話し会をさせてもらいました。総勢20、23人来てくださったのかな。本当に盛り上がってね、すごくこの波動の高いいい雰囲気でね、お話し会を終えることができました。で、すごいことにね、もう早速、ピッパの法則を使って、6月にミーナさんとのコラボお話し会、それから近藤浩二郎さんとのコラボのお話し会が即決まりました。イエーイ。はい。ちょっとまずね、今日お話ししたいことがあるんですけれども、お知らせからちょっとさせてください。4月26日山口、4月27日土曜日に広島、4月28日に京都、ここでお話し会をやるんですけれども、まだお席がございますので、よかったら、ぜひご参加ください。それから、4月の25日、この日に、岡山県の寒原神社に行く、リトリートのツアーをちょっと、予定してます。で、ここも、まあ、車での移動になるんですけれども、このね、奥の宮の寒原神社、なんかどうやら、なんか、霊的にすごい、まあ、強いところらしいのでね、興味のある人、ぜひ一緒に、参加して、行きたいなと思いますので、どうかよろしくお願いします。それから5月の1日、2日が鹿児島でのリトリート。そして3日が、5月3日、小倉で、近藤浩二郎さんを、とのコラボの先進道場です。それから4日で、長崎で、橋本のお話し会。それから5月17日が仙台、18日秋田、25日、ここで、上田で、長野県上田市でお話し会をやりますんで、どうか一人でも多くの方、ご参加ください。よろしくお願いします。はい、今日話すことは、ある意味とっても大事な、宇宙の法則だと思いますのでお話ししようと思います。それは何かというと、必ずこの宇宙っていうのは、この三次元っていうのは二極化なんです。二極。ね。で、この二極っていうのは、金持ちもいれば貧乏にもいる。うん。それから、健康な人がいれば病気の人もいる。うん。男がいれば女がいる。ね。とにかく、必ず二極なんです。二極。ここが、当たり前なんだけど、これが、法則なんです。法則。で、笑う人がいれば、怒る人がいるんです。ね。うん。楽しい人がいるかと思えば、不安な人がいるんです。全部ね、二極なんです。二極。うん。ここをまず一つ押さえてください。で、全身御霊磨きということをすると、すべての出来事が全部自分なんです。自分。ね。そうすると、何が三次元的な現象が起きるかって話をしたいんですけれども、必ず攻撃してくる人がいるっていうことは、自分が攻撃されるエネルギーを持ってるからなんです。ね。上司がいて怒られる。怒られる私がいるから上司が怒ってくれる。これで二極なんです。ね。交通事故もそうです。自分が走ってる。でも、ぶつかってきた人がいる。この人がいるおかげでぶつかったということが成立するんです。つまり何が言いたいかっていうと、今起きている幸、不幸、ね。これは全部二極なんです。二極。必ず誰かがいるから体験できるんです。わかりますか？このことをまずしっかり押さえた上で、要するに自分の方からこの二極から手を下ろせばいいんです。やめたって。わかります？例えば、
相手、例えば、何か何、あの、ビジネスか何かで揉めたとします。揉める。で、相手が攻撃してくる。それに対して、やり返す。これは喧嘩です。これの、あの、最悪は戦争なんだけど、相手が悪い。相手が悪い。だから、攻撃する。ね、そういうことをやり続けてるのがこの三次元なんですが、相手からすると、僕の方が、もうバカバカしいって、うん、やめたって、この喧嘩やめたってなると、相手は喧嘩ができなくなっちゃうんです、僕と。僕が、あの、リングから降りるから、やめたって。そうすると、こっちがエネルギーがなくなっちゃうんで、この攻撃をするエネルギーがなくなっちゃうんです。これわかりますか、これ。つまり、何が言いたいかっていうと、自分の魂っていうのかな、心っていうのかな、感情と言ったらいいのかな、まあ、その一番わかりやすいのは皆様自分で捉えてほしいんですけど、とにかく争わない、競わない、比べないというところに、みんながなると、相手は攻撃してこれないんですよ。戦いモードがない。二極が成立しなくなっちゃうんです。これが、その人、そういう、戦わない、競わない、比べない人とか、どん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 増えれば増えるほど、その増える対極の相手が、戦う相手を見失っちゃうんで、どんどん争い事がなくなっていくんです。たったこれだけなんです。つまり、もう自分からね、先進で言うとこのご法度の心を起こさなくなると、対極の相手のエネルギーが入ってこなくなるので、平和しか来なくなっちゃうんです。このことを、ちょっとね、理解してもらいたいというか、腑に落としてもらいたいというか。だから、先進で言うところのご法度の心をなくしましょうって言ってるんです。妬み、そねみ、羨み、呪い、怒り、不平、不満、疑い、迷い、イライラする心、せかせかする心、咎めの心、心配心、こういった心を起こさなくなれば、起こさないから起こさせようとする相手のエネルギーが消えちゃうっていうことです。わかります?例えば僕が A さんのことと付き合ってんだけど、まあ、仕事でもいいし、彼女でもいいし、何でもいいんだけど、とにかく相手を疑う。これ本当にこの人信用していいのかな?本当にこの人大丈夫なんかなってずっと思ってると、そういうエネルギーの相手がそういう波動を発してくるんです。しかし、その疑うっていうのやめちゃうんです。もうやめたって。うん。もうとにかく相手のことを信じちゃおう。もう任せちゃおう。自然に任せようって思った瞬間に、疑うというエネルギーがこっちがなくなるから、相手は疑わせようとしてきたんだけど、こっちがエネルギーがやめちゃったから、え?相手がいないじゃんってなって、相手のエネルギーが消えちゃうんです。わかります?この応用をよーく考えていただくと、デモ、うん、この間池袋で大規模なデモがあったんだけど、デモそのものをやることは大賛成ですけれど、しかしその時に、ね、冗談じゃねえぞ、ふざけるな、国は騙してる、ね、どんな子だって言って、こう、戦いモード、争いモード、うん。その波動が出ると、出た分だけ相手が同じ二極だから、戦おうとする相手が出てきちゃうんです。だから、デモがいけないんじゃないんですよ。デモはいけないは、じゃないんだけれど、心は常に穏やかに、ね、相手を咎めない、ね、うん。とにかく、戦わない。競わない。比べない。だけど、主張だけはする。わかります?感情は楽しく、嬉しく、ウキウキ、ワクワクでいいんです。
そして言いたいことだけ言えばいいんです。伝えたいことだけ伝える。だけど心は戦わない。競わないでいくんです。そうすると、2極が2極の相手のエネルギーが消えちゃう。うん、このことがね、わかると簡単なんだけどね。これが分かっちゃうと幸せしかなれないんだけどな。ということで10分経ったんで、ハッシーの独り言終わります。イエーイ。